こんにちは、ソングです。今回はインプレッション数を増やす3つの方法について解説していきます。インプレッションは YouTube を伸ばす上で欠かせない要素になっています。それでもインプレッションの意味や改善方法がわからないっていう方は多いです。そこでこの動画では YouTube におけるインプレッションの定義や見方、改善方法を解説します。インプレッションに伴う重要なことも合わせて紹介しますので、ぜひ参考にしてみてください。この動画を見れば YouTube のインプレッションについてを理解することができ、実際に改善できるようになります。まず YouTube のインプレッションっていうのは YouTube 動画のサムネイルが視聴者に表示された回数のことです。そして視聴者に表示された回数のインプレッションは YouTube が自分の動画をどのくらいお勧めしているのかが分かる数値でもあるんです。インプレッションはこの条件に基づいてカウントされているんですが、それがこちらですね。公式ではサムネイルの表示が 50% 未満または1秒未満の場合や YouTube 以外 YouTube のモバイルサイトで表示されたサムネイルの場合はインプレッションにカウントされないってなってます。ではインプレッション数の見方を画面共有で紹介します。この動画を見ながらあなたの動画のインプレッション数を確認してみてください。はじめに YouTube スタジオを開きます。次にコンテンツを開きますので、画面左側に表示されるメニューの中からコンテンツをクリックします。次にアナリティクスを開きます。 YouTube アナリティクスを開きたい動画のアナリティクスって表示されるマークですね。これをクリックします。次にタブを開きます。画面上側のリーチっていうのをクリックするとリーチタブが開きます。最後にインプレッション数をチェックします。画面左上にインプレッション数が表示されますので、この数字を確認するってことですね。インプレッションは YouTube からのおすすめ度を表す重要な指標です。しかしインプレッションが増えるイコール動画を見てもらえるというわけではありません。動画を見てもらうためにはクリック率、視聴回数、ユニーク視聴回数の指標もチェックする必要があります。クリック率はインプレッションのうち動画がクリックされた割合のことです。サムネイルやタイトルが魅力的であるほどクリック率も上がります。インプレッション数が多くてもクリックされなければ動画は見てもらえません。魅力的なサムネイルとタイトルを作成し、クリック率向上を目指しましょう。そして視聴回数は動画が視聴された回数のことです。ただこれは視聴回数が1回としてカウントされる最低再生時間っていうのは非公開になっていて、細かい時間は不明なんですね。で、インプレッションが増えても視聴回数が増えなければ意味がないんです。各指標を重視しすぎて目的を見失うっていうことがありますので、あくまで動画の視聴回数を増やすことが目的であることを忘れないようにしましょう。それからユニーク視聴者数なんですが、これは動画を視聴したユーザーの数ってことです。視聴回数とは違って1人の視聴者が複数回再生した場合はこのユニーク視聴者数のカウントは増えません。つまり1人が20回動画を再生した場合はユニーク視聴者数は1人ってことになります。では逆に20人が1回ずつ動画を再生した場合はユニーク視聴者数は20ってことになります。それでは YouTube 動画のインプレッション数を増やすための3つの方法についてです。インプレッション数はクリック率と総再生時間の評価で決まります。インプレッションを増やすにはこの3つを行いましょう。1、タイトル・サムネイルを見直す。2、高頻度で動画を投稿し続ける。3、視聴維持率を改善する。この3つです。では1つずつ詳しく解説していきます。1つ目、タイトルとサムネイルを見直す。
まずはタイトルから解説します。タイトルとサムネイルっていうのはクリック率を伸ばす重要な要素となっています。思わず視聴者がクリックしたくなるようなサムネイルやタイトルをつけましょう。動画の内容が一目でわかることはもちろん、数字などを用いて具体的な内容を示すことが重要です。では、このタイトルを見比べてみてください。1つ目、ダイエットの方法。2つ目、ダイエットと健康維持ができるたった一つのストレッチ。2分でできる。具体的と主目的以外の効果も期待を持たせた2つ目のタイトルの方がクリックしたくなるのではないでしょうか。サムネイルとのバランスも考えながら魅力的なタイトルをつけてみてください。それからサムネイルなんですが、視聴者の目に留まるような魅力的なサムネイルはクリック率を大幅に向上させます。そしてクリック率の高い動画は視聴者が興味を持っている動画ってことになるので、イコール良質な動画って YouTube に認識され、おすすめ動画として表示される回数が増えます。これがインプレッション数が増加するっていうことになります。公開1週間後のサムネイルクリック率はだいたい 3% から 8% が一般的で、8% 以上が優秀だとされています。理想は 10% 以上です。まずはクリック率 8% を目指し、魅力的なサムネイルを作成しましょうということで、次2つ目、高頻度で動画を投稿し続けるってことです。最新の動画を常に生み出し続けることで総再生時間が多くなっていきます。理想は良質な動画を毎日投稿すること。それが難しいなら最低でも週に1本は動画を投稿しましょう。それから視聴者数を増やすためには投稿時間や投稿頻度を揃えて視聴者の習慣に入り込むことも重要な戦略になります。では最後3つ目ですね。これは視聴維持率を改善するってことです。総再生時間の長い動画は YouTube に視聴者の需要を満たす動画イコール良質な動画と認識され、おすすめ表示されやすくなります。それに伴ってインプレッション数も伸びるってことは先ほど解説しましたが、総再生時間を伸ばすためには視聴維持率を上げることが重要です。視聴維持率っていうのは動画がどこまで再生されたのかを示すデータのことで、10分の動画が5分再生されたら視聴維持率は 50% と計算されます。なのでアナリティクスで視聴者維持率が下がっているポイントっていうのをチェックして改善していきましょう。視聴維持率は 40% が一般的で 60% 以上が理想とされています。まずは平均の 40% を目指すのが目標ですね。最後にまとめをして今日は終わります。今回の動画をまとめるとこんな感じになります。インプレッションは動画のサムネイルが視聴者に表示された回数のこと。サムネイルの表示が 50% 未満または1秒未満の場合や YouTube 以外のサムネイル表示はインプレッションにカウントされない。インプレッション数の確認は YouTube スタジオのアナリティクスから確認できる。インプレッションに伴う重要な指標はクリック率、視聴回数、ユニーク視聴者数の3つ。インプレッション数はクリック率と総再生時間の評価で決まる。クリック率の向上はサムネイルとタイトルを見直すことで改善できる。視聴回数とユニーク視聴者数は視聴維持率の向上や高頻度での動画投稿によって改善できる。この動画を参考に YouTube 動画のインプレッションを伸ばしていきましょうといったお話でした。このチャンネルもまだまだ伸び悩んでいるので改善が必要ってことが分かりますね。今回も最後まで聞いてくださってありがとうございます。今後もたくさん投稿していきますので、気に入っていただけた方はチャンネル登録、高評価、コメントをいただけると嬉しく思います。それでは今後も YouTube 運営頑張っていきましょう。ではまた次の動画でお会いしましょう。